みんな、稲妻イレブンを見るときは、部屋を明るくして、近づきすぎないようにしてみよう。来い、シャドウ！トルネード！ポケット！いいパワーだ、シャドウ！まだまだだ。まだ完成とは言えない。もう一度撃つ。よし！道を塞いでる。それでも決して背中見せないで、仲間とゴール目指し前へ。不可能はないみんなとなら、熱い侍魂まるで稲妻。さあ声を出せあの大空に、大丈夫僕ら君の隣に。人生まだまだ終わってね。ハート食いしばって我慢したけど泣いちまった。でもみんなが叩いてくれた。変に照れくさくて言えなかったんだよ。ありがとうな。僕たちの絆にマジで感謝。最後のワイバーンブリザード。みんな見えてきたぞ。稲妻町だ。戻ってきたな。ああ、久しぶりっす。なんか懐かしい感じがするでやんす。なにみんな感動しちゃって。ほら、あの鉄塔見えるだろ。あれが稲妻町のシンボルなんだ。イプシロンとの次の試合まで1週間だ。みんなバッチリ調整してレベルアップしていこうぜ。こんな怪我 2,3 日で治る。試合までには余裕で復活だぜ。古株さん止めてください。ダークトルネード！今のシュートすげえ。あいつライモンのジャージ着てるけど誰だ。杉森、おう、遠藤！久しぶりだな。戻ってきたのか。ああ、みんなで今来門中に戻るところなんだ。そうか。あの二人は？キーパーの方は御影洗脳のキャプテン杉森武史。フットボールフロンティアの地区予選でライモンと対戦したんだ。変な頭。隣の人相が悪い方は？こいつの名前は闇の影と、みんなシャドウって呼んでいる。シャドウ？よろしくな、シャドウ。なあ、なんでうちのジャージ着てるんだ？ライモンの転校生だそうだが。転校生？学校が壊された日にな。エイリア学園が来たあの日か。俺は強いやつが好きだ。だからライモンに来た。ところがお前たちはもう旅立った後だった。だからうちにスカウトしたんだ。
スカウトって。対エイリア学園のバックアップチームだ。実はお前たちがエイリア学園と戦っていると聞いてじっとしていられなくなってな、強いやつを集めているところなんだ。そうだったのか。日本一になったお前たちでも何度も挑戦しなければ倒せなかった相手なんだろう。噂では次の敵はさらに強いと言うじゃないか。だからな、俺たちがこうしてバックに控えてるんだと思ってお前たちには安心して戦ってほしいんだ。シャドウ、お前も？ああ。だが俺の今のシュートでは宇宙人に勝てない。完成したその時にチームに加えてもらおう。遠藤、みんな応援している。絶対負けるなよ。ありがとう。ありがとう、杉森。すげえ元気もらったぜ。おかえり、夏美。今新しい校舎を建てているところなんだ。学校が元に戻るまでにこの戦いが終わるといいけど。諸君、よく戻ってきてくれた。夏美から報告を受けたが、新帝国学園には正直驚いたよ。苦しい戦いが続くが、君たちならば必ず成し遂げられる。頑張ってくれ。とはいえ休みも大切だ。短い時間だが疲れた体を休めてくれたまえ。よっ、戻ってきたぜ。ライモンに来たらね、これを見せたかったの。なんだこれ。稲光修練場よ。修練場？みんなはここで特訓してレベルアップしてきたのよ。レベルアップ？ここでならこの前のイプシロン戦で見せてくれたあの技、もっとすごくなるかもね。しししし、オグレコ？やっぱりここにいた。あれ？家に帰ったんじゃなかったのか？遠藤くんこそ。さっきハンダたちの見舞いに行ってきたんだ。みんなの怪我かなり良くなってた。すっげえ元気でさ、早く復帰してエイリア学園と戦いたいって燃えてたよ。やっぱり仲間はいいよな。仲間の元気は俺の元気だから、あと1週間もっと強くなってみせる。みんなも同じ気持ちみたい。河川敷に集まってるよ。よし、一ノ瀬、パスを回せ。どこ？おい、来た。影山、ウイス吹雪、やろうぜ。いいけど、足は大丈夫かい？お前意外に心配性だな。おい杉森、今すげえもん見せてやるぜ。バイバーンブリザード。よし、やっぱりすごいっす。かっこいいにやんすね。これがライモンの実力か。見事な連携技だ。吹雪とか言ったらお前立派にあのゴーエンジの代わりを務めているじゃないか。ゴーエンジ？ゴーエンジの代わりじゃない。吹雪は吹雪、ゴーエンジはゴーエンジだ。会ってみてよ、そのゴーエンジってやつにさ。そのうち会えるさ。
だよ。こんなの何もできねえよ。その気になった俺がバカだった。やめだやめだやめやめ。やってられっかこんなの。もう小暮くん、どこ行くの？どこでもいいだろ。特訓は？あの技完成したの？あんなの偶然だ。偶然でできるわけない。ねえ、できるまで付き合うよ。一緒にやろうよ。一緒に。一緒にって。母ちゃんと同じこと言うな！一緒になんて言うやつなんか、信じられるもんか！ねえ、お母さんと何かあったの？俺がすごく小さかった頃、一緒に旅行に行こうって連れてかれたんだ。途中、駅で弁当買ってくるから荷物の番をしてろって言われてさ。でもあいつ、戻ってこなかった。ずっと待ってたんだよ。それからさ、もう誰も信じるもんかって。信じてもろくなことない。なんてなお前がやれって言うからさ、もうちょっと頑張ってやるよ。やってるな。俺もやるぜ。ああ、エンド見てろよ。染めようか。もう一度だ。おいおい、なんだよ、もうバテたのか。バカ野郎、そんなわけねえだろ。エンド、もう完璧だぜ俺たち。ああ、完璧だ。もう一丁行くぜ。キープしてイプシロンに勝てるといいね。いいぞ染めよか。完璧だぜ。染めよか。毎晩染めよか。染めよか。染めよか、お前
なんだよ。みんな大げさなんだよ。無理すんなって。無理なんかしてねえよ。なあ、大丈夫だろ。バカモン！古川さん。こんなに晴れてるじゃないか。新帝国戦の後、ちゃんとケアしなかったな。本当に大丈夫ですから。強がったところで何の得もありゃせんぞ。イプシロン戦は1週間後なんです。それまでに染岡は。1週間やそこらで治るもんかい。治す！こんな怪我1週間で治してみせる。治んなくても次のイプシロン戦前半だけでもやらせてくれよ。せっかく完璧になったワイバーンブリザードはどうなるんだよ。なあ、吹雪。ごめんね、気づけなかった。僕のせいだ。染岡君、あなたにはチームを外れてもらいます。監督、そんな。染岡は本人がやると言ってるんです。やらせてやってもいいじゃありませんか。今の俺たちに必要なのは自分の体がどうなろうが勝つという気迫です。風丸、天童、お前だってわかるだろう。染岡は最初からライモンサッカー部を支えてきた仲間なんだ。仲間だからこそよ。彼はきっとチームのために無理をする。そうなればみんなが彼を気遣って満足に戦うことができなくなるわ。でももういい、風丸。悔しいけど監督の言う通りだ。仕方ねえよ。吹雪、ライモンのストライカー任せたぜ。なんだよみんな、そんな顔すんな。一時撤退ってやつだ。またすぐに戻ってくる。必ず戻ってこいよ。そうだ、皆さんに報告があるんです。報告？小暮くん、できちゃったんです。できちゃったって何が？イプシロン戦で見せたディフェンス技か。そうなんです。ししし。すごいじゃないか小暮。見せてくれよ。見せてやってもいいよ。なんすかこの自信。小暮くん、頑張って。しし。いいよ、来い。そんじゃ行くよ。これまた随分と磨きをかけてきたもんだ。ボールさばきも正確だ。小暮やるじゃん。こりゃ強力なディフェンダーになるっすよ。よし、これでラストだ。すごい。なかなかの技ですね。スパイラルレックスとでも名付けますか。ダサい。俺の技は旋風陣だ。旋風陣か。うん、いい名前だ。これからの戦略にも幅ができそうだ。いい技を編み出したな小暮。そいつでイプシロンのボールをカットしまくれ。俺このチームに来てよかったよ。よーし、みんな小暮に続け。この勢いでもっともっと強くなろうぜ。俺さ、サッカーやっててよかった。染岡とも出会えたし、こんなに仲間が増えた。サッカーってやっぱ面白いって思った。だから宇宙人にもサッカーは楽しいんだって教えてやろうぜ。そうすればみんな平和にサッカーできるじゃないか。賛成っすよキャプテン。お前も
を楽しもうってよく言ってたよな。まあね。みんな練習再開だ。シャドウ、どうだ。俺がライモン中キャプテン遠藤守だ。あの暑さ嫌いじゃない。これまで各地に出没したエイリア学院の移動パターンから大阪に何らかの拠点があると推測される。大阪ですか。その拠点とは？この座標だ。とっくに打ち込んでいるところすまないが調べてみる価値はある。言ってくれるかね。わかりました。今度は大阪か。敵のアジトがあるらしいぜ。すごいっすね。乗り込んでこっちから攻撃するっすね。気をつけてくれたまえ。おお、待っているぞ。はい、行ってきます。遠藤君。はい。河川敷でのあなたの言葉、なぜか頭に残っているわ。サッカーは楽しいもの。あの人にもそれに気づいてほしい。また楽しいサッカーできる日を。おう、待ってろよ。